どうも、こんばんにちは、ゆうです。青鬼2、全巻続きやっていきます。マスクガチャから行きましょう。ちょっとね、3連続被ってるので、被ってほしくない。怖いやつ。怖いやつ怖い。そればっかりや。前回ね、この下の部屋に行って、鍵がね、開かなくなったので、ちょっと一回、ここやめとこうかな。そうですね、これ取って、そうですね、こう来ますもんね。一回これスルーしとこう、今回は。あ、なんかレバーみたいなのあるんだ。何に使うんだろう。音消えた。で、ここで下入ったらダメなんですね。で、この部屋には、この、ね、男前のモデル。そして、馬。なんかはめるんだよね。木材。こっからですね、行きましょう。上上がろう。お、たけし。入ったとこ。はい。ちょっと脇もなく入ってみました。トイレ。お、プラスチックの部品を手に入れた。あとないよね。とりあえずトイレに一回隠れるか。オッケー。よし、巻いた。オッケー。で、お、新聞紙。新聞紙手に入れた。なにこれ、真っ暗やん。ちょっとやめた。ここ怖い。ここは怖い。で、右の部屋入ろうかな。あ、なんか倒れてるよ。これは？あ、目がない。目がないの。取ったのって鼻ですよね、確か。鼻ですね。これは目がないんだよね。もったいない男前が。こっち取った。これなんか取れそうやな。あ、取れない。じゃあ入るのかな、部屋。鍵かかっている。どうしたらいいんだ？これは。うわ、怖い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 。音怖いよ。あ、持っている部品をつけれるんだ。つけます。放送機材の部品だったようだ。ぴったりと取り付けることができた。で、あ、放送機材が置いてある。好きな部屋にチャイムをかけられるようだ。下って、休憩室ですよね。だから休憩室で、学校やないか。でもこの音楽聞くとね、腹減るっすよね。チャイム音が隣の部屋から聞こえる。あ、待って、青鬼。青鬼二人。なにあれ。これ、鳴ってる間行けってことかな？おい、青鬼。いやいや、喋り、話しかけろ。あ、話しかけられへん。マジか。話しかけられへんのかな？え？ユウは、軽率な行動をとってしまった。すいません。とりあえず、この部屋で、音鳴ってます。で、鍵使って、まあ、このままスルーでいけるんだけど、これ何？これ関係ないか。オッケー。これでオッケー。で、あ、はいはいはい、ここに鼻を取り付けるわけですね。なるほど。つけました。何かが落ちてきました。目、あっこか。なるほど。とりあえず隠れるか。これいらんちゅうねん。で、この音どうなの？うわ、まだ鳴ってるんか。すごい。いいね。待って、待って、待って、待って。チャイムどうしたん？チャイムど、あーって、やばい、やばい。チャイムはどうしたんだ、一体。ちょ、待ってくれ。
待ってくれ。オッケー。オッケー、逃げ切ったよ。びっくりした。危うく油断するとこやった。怖っ。びっくりするね。もう生きると思ってたからね、こっちは。で、目ってこっちじゃなかったよな。こっちか。オッケーオッケー。この、石像に、目を取り付けます。耳。耳って、さっきのところ?最初のところ?あれ耳なかったんや。見てなかったな、しっかり。男前しか言ってなかったな。これ、ほんまに耳ないんかな?はいはいはい、耳ありません。見てなかった。これは見てなかった。メニュー。耳をつけます。美術室の鍵。落ちてくるか、普通。普通、こっから鍵落ちてるか?美術室の鍵は、ここは開いて、これは怖いから、一回真っ赤に隠れる。で、オッケー、落ち着いたので。で、さっきのここっすよね、美術室の鍵は。また階段。うわ、なんか怖いな。こっちは?あ、なんか光ってるよ。時間割表。これ、小学生みたいな、時間割表やな。はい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 。ここは?はい、かかってる。ここもありません。ありません。さあ、ここの上は?床のスイッチを踏んだ?何これ?またこれ暗号か。やば、難しそうこれ。あ、なんかある。電池のない携帯電話。なんで電池ないんよ。ここもない。畳の部屋。いいね、和式。で、左。鍵かかってる。ここ難しそうやな、これ。で、右は?またスイッチあるじゃん。引き出しが開かない。なんだこれ。あ、見える見える。これは?あ、これ曇ってる。これも見えるんだね。どうするんだ?もしかして、この曇りを、新聞紙で拭くとか?これ合ってるかな?時間割り表で拭くとか。新聞紙で拭、あ、拭けた。なるほど。新聞紙で窓ガラスの汚れを拭き取って、見えます。うわ、ちょっと暗いからな。皆さん見えますかね、これ。めっちゃ木がある。あ、ということはですよ。ここに木の本数を入力するっていうパターンかな?ちょっと待ってね。これ左からだよね。ここ2本。2本ね、OK。これは1、2、3。4、5、6、7。8本あるよ、これ。これ8本あります。で、こっち2本っすよね。あ、282っすね。282。アンサー。違うんかい。いや、違うんか。なんじゃ。うわ、ま、怖すぎるって急に出てくるんは。ユウはブルーベリー色の巨人に追いつかれてしまった。かわいいな、でも。はい。あ、ここにも窓があるんですね。ここは?これ一本。これ一本だけ。ってことは1282か。皆さんもお分かりましたかね?皆さんも一緒に考えましょう。1282。ファイナルアンサー。1282。これ当たったらいいんやけどな。合ってた。携帯バッテリー。なるほど。携帯バッテリーを、携帯電話に取り付ける。携帯電話を手に入れた。いいね。17時2分って書いとったな。
違うんだよ。ほら、すごいね、今は11時2分、金曜日ですっていうね。で、携帯電話を手に入れて、で、問題はあれですよね、時間割表っすよね。こっちじゃない、ここは開かなかった部屋。で、これっすよね、これ5つ踏むとこあるんすよね、これがわからない。あ、でもなんか書いてあるね。これよね。これがわからないんだよね。これ皆さん一緒に考えましょう。わかりますかね。ただ時間割表見るか。時間割表もちょっと一緒に見ましょう。メニュー。アイテム、時間割表。こんなんですよ。ちっちゃくて見えないかな？拡大していただいたら見えるんすけどね。マンデー、チューズデー、ウェンズ、サス、フライデー。1時間目から5時間目まで。あの頃は良かったな。なんのこっちゃっすよね。と、待って、わかった、俺わかった。皆さんわかりました？ちょっと俺 IQ いいかもしれへん、これ。今これ、まあ、あと5秒出します。わかった。一回閉じますね。携帯電話ってじゃないですか。で、11時2分のフライデーって書いてるじゃないですか。まあ、11時2分はまあいらないとして、いるかな？これもちょっとわからないんですけど、フライデーって書いてるんですよ。で、時間割表のフライデーを見るんじゃないですか。もしかしたら。それしか考えられへん。1時間目から、5個マスがあるから、1、2、3、4、5って有事に踏んでいくんじゃないですか。だから、これメモいるぞ。1時間目が飛び箱。で、2時間目が、ハサミやから図工かな。で、3時間目が、これライン引きとかだから体育なんかな。ちょっと見えにくいな、これ。で、4時間目が音楽。5時間目が、足し算引き算とかなんで、算数っすね。なので、これ見て、1、2、3、4、5っていう順に打っていくんですよね。だから1時間目が、飛び箱だったので、左下。で、次、図工。なので、2番目ここ踏む。で、3番目体育真ん中。4番目音楽やから左上。5番目算数。だから、左下、真ん中、左上、右上っていう順に踏んでいくんだと思います。これ、あっとったら俺、やばいぞ、IQ。いくぞ。踏みます。踏む。ラスト。床のスイッチを踏んだ。どこかの扉開いた。オッケー。あ、ここじゃない。これはやばい。あれ？どこだった？お、ライターオイル。とりあえずライターオイル。ゲットやね。あれ、どこかの扉って、ここのこと？もしかして。ここのことか。うわ！この怖いっちゅうね。で、ライターをゲットしましたよね。どっかの扉ってさっきの、オイルライターのことか。なので、もしかしたら真っ暗の部屋に行くかもしれない。真っ暗の部屋に行って、何かがある。ちょっと、おし、鬼出てこなかった。ここで、アイテムで、空のオイルライター持ってる。ってことで、使うんか。これ、注ぐ、オイル。オッケー、オイルライター。で、待て。あー、出た。どうする。わかんない。使用する？オイルライター。あ、光があるんだ。あ、これつけれるんだ。あ、ここにもある。ってことは、端っこにあるってことか。なるほど。あー、なんか邪魔してる。うわ、眩しい。なんで4つ目やねん。なんで4つ目で全部光んねん。なるほどね。これなんかあるかな？なんにもない。なんにもないよ。なんかあるかと思ったけど、なんもない。
光りました。光ってます。これは木のかけら、あっこだね。あの馬っすね。なるほど。光ってたら見えなかったんか。おい、出てくんなよ。よーし。オッケー。で、この木馬に木のかけらを取り付けるわけよ。なるほどね。結構難しかったな、今回の謎解きは。かけらを、木片をね、木馬にはめた最上階の鍵。いよいよクライマックスっていう感じな気がします。最上階。鍵ってどこだった？最上階の鍵ってどこで使うの？いや、最上階の鍵ってここ？もしかして。ここ？ここ最上階のところね。みんな今夜、ね、最上階来てください。僕が待ってます。どうしようかな。ちょっと最上階は次の実況動画に回して、青鬼に捕まったら終了します。いきなりやん。カッコつけて、捕まったら終わりにしますって言いながら、一気に捕まったやん。はい、ということで今回の青鬼2実況プレイ、終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。この動画が良ければチャンネル登録、高評価を押していってください。じゃっ